人間界最強のローリー、キロイとゴルフロボットジェフの高等無形な洗濯機入れ対決。最初から2人とも高等無形なミスショット連発だけど、すぐに集中したローリーの完璧なショット。第1ラウンドはローリーの勝利。これに対抗したロボットジェフの恐ろしい反撃。第2ラウンドはロボットの勝利で1対1の状況。I think so. Tiger Woods would have been home with his feet up by now. ジェフの憎たらしい挑発にシーローリーの怒りが混じったショットが炸裂します。結局やり遂げます。